こんにちは。チベットディストリクトではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法はデブン総理におけるガンデガン情報に出席されました。中国政府がチベット東部で金庫採掘活動に反対する地元チベット人を大勢逮捕しました。ノマゲリ大臣がウタラプラデシュ州のチベット東部で講演しました。亡命チベット議会がデリーでインドの指導者らに働きかけを実施しました。欧州連合がダライラマ法の転戦問題への中国の介入を非難しました。世界中のチベット人がダライラマ法のノーベル平和賞受賞36周年を祝いました。今週も慈悲の年を祝う各地のイベントを報告します。先週日曜日、ダライラマ法はチベット仏教ゲル派の要請を受け、南インドのリブンソー院で執り行われたカンディンガン中法要にご臨席されました。ダライラマ法がゲシラランパ学位を授与されてから51周年を記念し、ゲル派仏教文化協会とタダンチュジュムナムチム信託は新たに制作されたタランパゲシ賞法に調停しました。情報筋によりますと、ザチュガとして知られるチベット東部清州郡のカシ村では現地チベット人が村での金庫採掘活動に反対したことを受け、中国当局による大量逮捕、拷問、尋問、家宅捜索が行われ、状況が極めて緊迫しているとのことです。11月6日、約80人の現地チベット人が中国当局に逮捕され、清州郡に連行され、尋問を受け、拷問されたと報じられています。逮捕から1ヶ月以上が経過した現在も7名が依然として中国当局に拘束されている状態とのことです。カシ村では現地チベット人が黄金の谷として知られる場所での金庫採掘に反対を表明したことで緊張が高まりました。地元チベット人は軍当局に対し介入と採掘作業の停止を訴えましたが、現地の中国当局はチベット人らの懸念に対処するどころか、批判し、その訴えは違反だと主張しました。武装警察と町の当局は、大規模な逮捕の直後にカシ町全域を封鎖したと報じられています。当局は地元住民に対し、情報を上層部や外部に漏らすことを禁じ、違反者は重大な犯罪者として扱われると警告しました。また、治安部隊は各家に侵入し、携帯電話を没収し、徹底的な捜査を行ったと報じられています。村内外をパトロールし、採掘作業に反対した疑いのある人物を拘束しているとの報道もあります。同地域での採掘活動は1990年以降繰り返して行われてきたとされています。さらに、清州軍及び軍当局の関係者に加え、民間事業者らが鉱山開発において利害関係を持ち、環境破壊を伴う事業が数十年にわたり進められてきたとも伝えられています。中チベット政権公安省のドマゲリ大臣は今週火曜日、ウタラプラディッシュ、バラナシのサンカビルダス2人で開催されたカイラス・マンズラワをめぐる国際的視点とインド・チベット関係と題するチベット冬季イベントに主賓として出席しました。本イベントはウタラプラディッシュにおいてインド・チベット調整事務所が主催した1週間にわたるチベットトークシリーズの一環として行われました。著名人らが登壇する中、ドマゲリ大臣は演説の中でカイラス・マンズラバの世界的な宗教的、生態学的意義について詳しく説明し、中国チベット問題の現実的な解決策として非暴力と対話を改めて強調しました。また、中央チベット政権のチベット博物館が企画したインド・チベット関係に関する展示も合わせて公開され、参加者に対しインドとチベットの文明的なつながりを視覚的かつ歴史的に紹介しました。インド議会の冬季会期の開催に合わせ、ケンボスナムテンベリ議長率いるチベット亡命議会常任委員会のメンバーは、ニューデリーにおいて人権擁護活動を始めました。この1週間、3つのグループに分かれた常任委員会のメンバーは、連邦議会議事担当大臣兼少数民族問題担当大臣のキリン・リジ氏、農業農民福祉担当連邦国務大臣のバグレッチョードル氏、道路運輸高速道路省副大臣のハーシュ・マラドラ氏をはじめとするインドの指導者らと面会、意見交換を行いました。
また、チベット亡命議会の議員らは下院及び上院の議員約40人に加え、少数民族団体の代表者、様々な宗教、信仰団体の指導者及び関係者とも会談しました。これらの会談の中で、チベット議員らは、チベットが歴史的に主権を有してきた占領下国家として認めるよう訴えました。また、インド政府に対し、中華人民共和国がダライ・ラマ法14世の代表または民主的に選出されたチベット指導部との間で、実質的かつ無条件の対話を行うよう要請するよう訴えました。さらに代表団は気候変動に関する国際連合枠組み条約に対し、中国によるチベットの天然資源開発とそれが地域及び地球規模の気候システムに及ぼす影響に関する科学的調査を開始するよう求めました。代表団はまた国際社会に対し、独立した人権団体及び国連特別報告者がチベットを訪問できるよう中国への圧力を強化することを呼びかけました。また、パンチンラマ11世を含むすべてのチベット人政治犯の無条件釈放も要求しました。このほか、チベット議会議員らは、民主主義制度や世界の安定を損なう中国のネットワーク化された権威主義と偽情報キャンペーンに対抗するための国家的な立法枠組みの構築を求め、インドの国会議員に対し、あらゆる国内外の場でチベットにおける人権侵害への懸念を表明するよう強く求めました。国際人権デーを記念し、中国における欧州連合代表団は声明を発表し、中国全体の人権状況に対する懸念を改めて表明しました。欧州連合はチベットの人権状況が憂慮すべき状況だと指摘しました。声明ではまた、国営の植民地的寄宿制学校やパンジンラマ11世の強制指導についても懸念が表明されました。キャンベラチベット事務所仲間審議代表は、多数の死者と負傷者が出たシドニーのボンディビーチで発生した悲劇的な事件に対し深い哀悼の意を表しました。ガマ代表は同事務所を代表して、犠牲者のご遺族に哀悼の意と祈りを捧げました。ダライ・ラマ法のノーベル平和賞授与36周年と第77回国際人権デーと重なったこの日に、世界各地のチベット人は文化行事、平和集会、人道支援活動を通じてこの日を祝いました。フィラデルフィア、ニューヨーク、スイスでは現地のチベット人住民及びチベット支援者が平和集会を開催しました。フィラデルフィアではペンシルバニア州のジョーシュ・シャペル知事、米国上院議員のジョン・フェーターマン氏、フィラデルフィアのシャレル・エルパッカ市長が集会に参加し、ダライ・ラマ法の平和と非暴力への尽力を称える署名メッセージを送りました。イギリス、スイス、リヒテンシュタン、トロントン、台湾のチベットコミュニティはこの日を記念し文化公演を開催して祝いました。ブリュッセルのチベット事務所は炊き出しを行い、当日ホームレスや困窮者に食事を提供しました。シドニーではチベット事務所の中国連絡官であるダワサム氏がアジア太平洋地域における政治的抑圧への抵抗と題するアジア太平洋研究グループの会議に参加しました。インド国内ではチベット定住地であるポンラチューソム、クンベリン、ミョーチュンベリン、クル及びマナリ、チョンドラ、カムカントク、シリグリ、サンメ、ダーゲリンとプルワラ、ダージリン、バラナシにおいて終日の祈り、文化公演、地域への感謝、食事の配布、募金活動などが行われ、この日を祝いました。古典慈悲の年記念行事の一環として、デンマークの首都コペンハーゲンの主要道路及び周辺地域において、環境美化清掃活動が成功裏に実施されました。インドではポンラシュスン地域古典実行委員会がコミュニティホールにて祈祷法要を執り行い、法が掲げる主要なご聖願の行事を祈り、信言を唱えました。また、ミョー及びデレドゥンのチベット定住地の古典委員会は定住地コミュニティの支援のもと、ミョー近隣村々に対し乾燥食料、毛布、衣類を配布しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。